レディンたちの活躍で帝国軍は撤退。アンジェルの砦は守られた。新たにアルバートも仲間になり、戦力が増強されてゆく。そんな彼らを見て、ダルシス軍の指揮官ザルガフは後続の部隊と合流するために撤退を開始。勝機と見たレヴィンは敵軍の追撃を開始した。
捕捉しました。あの先にある深い森に逃げられると面倒です。急いで追撃しましょう。敵の指揮官を抑えろ。包囲して叩き潰すんだ。みんな行くぞ。ベルヌーイのやつ、あの程度の砦一つも落とせないとは。おかげで我々は一戦もせずに撤退だ。大変です。敵の追撃隊が接近してきます。まずいぞ。こんなところで捕まったら全滅だ。第3第4部隊は後衛として主力部隊の交代を援護せよ。はっ。主力部隊は交代の準備を急げ。準備が整い次第交代する。敵の動きが慌ただしくなりました。くそ、気づきやがったか。逃がすものか。小尺だ。この私から逃げることはできませんよ。